西林さん、おはようございます。おはようございます。お久しぶりです。ほんまにいいかも3年ぶりぐらいですね。で、西林さんと今日は岡山県の湯島戸に来てます。青島の合同。なんてとこです？青島の合同。合同ってところで一緒に竿を出してやっていきます。1時までやね。そうです。じゃあ目標はまあとりあえずお願いします。頑張りましょう。お願いします。いいなあ、なんかでも景色は。今日の配合ですね。久しぶりさ。ただめっちゃちっちゃいけど、とりあえず1匹目。おっと、2枚目ゲットの
3枚目。よし。